い出したあの日をなぞれば、なんとなくまた戻れそうになってなった。ただただ嘆いた。弱く春風が包む曖昧にね。エイプリル僕は変わった。エイプリル君は変わった。いつもいつまでも続いていくような気がしていた。ここ奇跡のように出会って必然のように別れて、映画みたいにはいかない結末に僕何を思う。例えば誰かのイエスとノーに惑わされるのは嫌だから、誰でもない代わりのない崩すの基準で生きていたい。強く春風が揺らす心ね。エイプリル僕は変わった。エイプリル君は変わった。いつもいつまでも続いていくような気がしていた。ここ奇跡のように出会って必然のように別れて、映画みたいにはいかない結末に僕何を思う。誰かの幸せを願うほど僕は優しくなくて、せめて僕だけはと思うのはおかしいのかなね。エイプリル僕は変わった。エイプリル君は変わった。いつもいつまでも続いていくような気がしていた。ここ奇跡のように出会って必然のように別れて、映画みたいにはいかない結末に僕エイプリル僕は変わった。エイプリル君は変わった。いつもいつまでも続いていくような気がしていた。ここ奇跡のように出会って必然のように別れて、映画みたいにはいかない結末に僕何を思う。何を願う。遅すぎたかな。笑ってくれるかな。